はい、それでは、楽天スーパーセールの、リサーチ方法ということで、解説していきます。これはまず楽天のトップページです。空欄で検索。で、これも、多分スーパーセールの前日とかになると、ここにこう、スーパーセールアイテムとか、半額以下アイテムとかで、検索することができるように、なると思います。で、それが一番基本的な探し方ですね。キーワードをここに入れて、半額以下アイテムで探すとか、そういう探し方が、一番一般的です。で、今回は、その、半額とかのページができる前にセールの商品を探しておく方法です。で、まずここにキーワードで、本当はキーワード何でもいいんですけど、私の得意なジャンルということで、ロボット魂、こういう、フィギュアですかね、ガンダムとかいろんなロボットので、ロボット魂と入れて並び替えが新着順と、あとはちょっとこの中古品とかっていうのが結構出てきてしまうので、中古を除くでいってみましょうか。で、これで、順番に見ていくんですけども、どこを見てるかというと、ここですね、値段のところを見てます。で、順番にパーッと見ていって、これですね、販売期間前。これが要はスーパーセール開始に、買えるようになる商品ですね。多分このポストホビーで、ここはいつもスーパーセール参加するところなので、フィギュア、たくさん、出てると思います。で、このポストホビーの商品だけ頭に、ウェブ特別価格というのが出てますね。なのでこのキーワードで今度は検索します。特別価格で、そうするとちょっと関係ないのが多すぎるので、ここからジャンルを絞ります。はい、出ましたね。これで全部ポストホビーの商品が、出てます。で、全部販売期間前なので、全部スーパーセールの商品ですね。で、これを、見ていくわけなんですけど、商品が489あるようです。ただこのラジコンが多いですね。直輸入品だったり、こういうのはAmazon にページがなかったり、あとはあってもなかなか売れない商品が多いので、今回は、見ていかないです。そうすると結構バーッと見ていって関係ない商品が多いので、意外とすぐに全部見れます。次のページ。
これですね、フィギュアが 50% オフ。ちょっとこれは高いかな。これはさっき見てたやつですね。これも安くないので、あとは、プラモデルなんかもちょっと 50% オフだと、仕入れ対象にならない商品が多いです。これもフィギュアですね。高いです。ここら辺も高いですよね。ちょっと2300円なんで。このハローキティは多分いけるんじゃないかな。ハローキティですね。これですね。いけますね。これですね。超合金ハローキティ青で、これがここにジャンコードもあるので、心配だったらこれを、モノレートに入れてもらえれば、出てきます。これですね。4800円。で2700円なんで、4800円で買えれば1200円ぐらいは、利益が出ますね。悪くないと思います。でこういうのを見つけてお気に入りに入れておくと。でセールが始まったら、バッと買っちゃうという感じですね。でちょっと、こんな感じで見ていくんですけども、これもマイメロディはあんまり高くないので、これはダメです。でちょっとすいません、時間の関係で差し替えます。こっちが何ページ目だっけ。最後の方のページに来てますね。406件目からバーッと見ていくと、これですね。これはむちゃくちゃ安いですね。GX69、これですね。18252円。これはキーパーで私はランキング見てしまうんですけど、文句なしに売れてますね。この値段で18000円、18500円ぐらいでも売れそうですけどね。これなんか安いっちゃ安いかな。これは文句なしに安いですね。18000円だから、6000円、7000円ぐらい利益が出ますね。多分これはちょっとかなり競争になるというか、ちょっと買えるかわからないですけど、買えれば6000円、7000円利益確定です。でお気に入りに追加して、セールスタートを待つということです。で動画は以上。